ンポン。ネタが思いつかないよ。こいつ、勢いでその場を乗り切ろうとしやがる。何言うてんねん。ネタなんてそこら辺りに転がってるもんや。むじゃあ先生も転がる。転がってねえでネタを拾え。今はネットいう素晴らしい技術があるんや。適当にここ眺めてれば、何かしらおもろい話題やなんやら見つかるもんや。ほれ、ちゃんとネタのリサーチしてみ。むむ。なんだかんだ、ちゃんとリサーチしてるみたいやな。よかったよかった。このゲートに行くぞ。何してんだこら。ちゃんと探せや。むむたく。今度こそちゃんと探してるみたいやな。なんか森のせせらぎのような音が聞こえるんやな。あ、気にしないでください。作業用 BGM です。ああ、確かに。そういう環境音とか流すと、集中力が増すっていう説もあるもんな。ちゃんとネタ探しに集中してるってことやな。えらいえらい。待て。なんやねん。ラクダの鳴き声。ほんまになんやねん。あ、これでネタ作れそうです。ほんまか？イエス！ショートコント、ラクダの鳴き声。具合が、出落ちなすぎるわ。やっぱり、ラクダの鳴き声っていうタイトルでラクダのモノマネは安直でしたか。もうちょっと揺らめく感じの方が面白いですかね。揺らめく？どういうことや。じゃあ行きます。ショートコント、ラクダの鳴き声。具合が、怖い。じゃあ、具合が、ラクダの横揺れとは問題じゃねえんだよ。おとなしバージョン。ただただ恐ろしい物体だよ、それは。面白いですかね。視覚からの情報で胃が持たれるからやめろ。先生のラクダはもう披露してしまったので、はぁ、次回はショートコント、ラクダの鳴き声、明かりバージョンで行きましょう。絶対嫌や。